私たちは日常生活の中で健康を維持するために歯を磨いたり手を洗ったりと身体の衛生を優先しています。しかし、私たちは感情的な健康を大切にすることの重要性をしばしば見落としがちです。第19代ダライラマ法は強調しています。幼稚園からです。衛生面も教えています。大切ですから、今後は幼稚園から大学まで感情の衛生も含めなければなりません。そうでなければ、今私たちが直面している多くの問題は本質的に自分自身が作り出したものだと気づくことになります。なぜでしょうか。現在の教育は物質的な価値に非常に重きを置いています。学校教育では感情や内なる平和の重要性についてはあまり教えられず、ただ物質的な価値だけが重視されています。彼は感情を管理することが内なる平和や社会の調和に不可欠であると教えています。感情の衛生とは、怒りや恐れ、不満といったネガティブな感情を認識し、対処することです。それは思いやりや忍耐、許しといったポジティブな感情を育むことでもあります。そうすることで、私たちは心の健康を守り、レジリエンス、回復力をあがむことができるのです。マインドフルネスや瞑想、自己洞察といった実践は、このプロセスを助けるための道具です。これらは、私たちが自分の感情状態に気づき、衝動的に反応するのではなく、思慮深く対応することを導いてくれます。感情の衛生を日々の習慣に取り入れることは、私たち自身の幸福に役立つだけでなく、より思いやりと理解のある社会づくりにも貢献します。私たちが感情の健康を育むことで、より平和で調和の取れた世界の基盤を築くことができるのです。